オンラインサロンでどういうことやろうかなっていうふうに、考えてみたんですけれども、結構ね、できることってね、いろいろあるなと思って、これまで僕がやってきたオンラインクラスっていうのは、基本的に、一緒にワークをやるっていうのが主だったんですね。オンラインサロンではちょっと違うことやろうかなと思いまして、もちろん一緒にね、体を動かす、その、レッスンの動画というか、それと、あと、一緒にね、やるリアルタイムのやつ、これも週1回でやっていく予定ではあるんですけれども、それとは別に、そのシステムの考え方であるとか、それとか、より深い原理的なところであるとか、それと解説によって、理解を深められるっていうことは結構あるので、なので、座学形式的な、座学として学べるシステムっていうのを、より、こっちのサロンの方では力を入れていこうかなというふうに思ってるんですね。コラボ動画もものすごいたくさん、ご依頼いただいてね、で、作ったりしてて、で、そっちのところがちょっと手、いまいち手つけられてないなっていうのがあったから、より深くシステムを学びたいっていう方のために、あと情報発信できればなと。あと、思想的なところですね。思想とか哲学の部分、システムの。どうしても、日本の合気道であるとか、武道とかって、ただ武道場に神棚が飾ってあったりするじゃないですか。あれ言ってみれば、神道とかですよね。で、そういった宗教との関わりっていうのは、どうしても避けては通れないところがあるんですけれども、それはもう日本の武道でそうじゃないですか。で、それの、システム版っていうのが、やっぱりちょっとあって、で、そこのところはやっぱりちょっとそういった宗教的なところに絡んでくるところ、より精神性の深いところに絡んでくるところというのは、やはりちょっと不特定多数向けに発信しづらい部分というのもあったりするので、こういった内部の方向けというか、オンラインサロンの会員の方向けに、お伝えするっていう、そういうふうにできればなというふうに思っています。システムの場合、その正教会であるとか聖書であるとかね、そういったのがどうしても絡んでくるので、そのバックボーンの思想として、で、それを理解していくことで、システムが実際にトレーニングの中でどういうことをやろうとしているのかとか、この練習にはどういう意図が含まれているのか、そしてそれによって何が行われているのかっていうことが結構理解が深まるんですよね。で、同じ練習を同じようにやっていても、その背景にどういう思想があるか、コンセプトがあるかっていうのをどれだけ理解できているかっていうことで、もう効果とか全然変わってきちゃうから、だからそこのところちゃんとお話ししてお伝えできればなと。結構はね、不特定多数の人向けにはちょっと、話しづらいトピックでもあったりしますんでね、結構システムをやってる人の中でも、そういうちょっと宗教的な話ちょっとみたいな感じ、距離を置く人もいるぐらいなんで、ただ僕自身はどうしてもそこのところは避けて通れないなっていうふうに。で、むしろ進行するしないっていうのとはまた別に、多分理解を深めるっていうことで必要だとは思っているので、そういったところであるとか、あとはちょっとプライベートに関わることであるとかね、未開の食生活であるとか、なんでああいう体型になっているのか、でもそれは思いっきりプライベートじゃないですか。でも結構理解、知っておきたいとか、好奇心的な意味じゃなくて、そういったところに意外にその学びのヒントがあったりもするのでね。なので、ちょっと大っぴらに、ちょっと公開できないんだけれども、でも僕自身はシステムを学ぶ上で非常に大事だと思っていることを、このオンラインサロンでね、お伝えしていければというふうに思っています。ということで、これからオンラインサロン、やっていきますけれども、こう夜間飛行さんのね、本当にありがたい力添えでもって、実施していくことになりましたんで、皆さん今後ともよろしくお願いいたします。